こんにちは、粟田洋介です。今日は売れない個性派アーティストの絵が売れるようになるためにはどうしたらよいかっていう話をしたいと思います。ただ私自身、売れっ子アーティストでも何でもありません。ですがまあ、独自の個性的な作風にこだわって、それで作品が全然売れない、そういった方に少しでもお役に立てればと思い、このお話をすることにしました。私自身、自分の作風っていうのはこだわって、売れる作品にするために私の魂までは売りたくないっていう感じで、絵を描くからには自分の個性は貫きたいと思っています。ですが売れる作品っていうのも描いていきたいと思っています。そういった風変わりな個性的な作品が売れない理由には、まあたくさんの要素があると思いますが、二つのことがあります。一つ目が分かりやすい絵にする。二つ目が簡単に描けそうな絵にしないっていうことです。自分の世界観全開だと、結構自分にしかわからない表現になってくる場合があります。でも自分では最高だと思ってるんですよね。でも人から見たらなんだかわからないって感じですね。ただしそういった作品は作家さん受けする場合が多いです。個展とかを開いた時に、この間もギャラリーの方に、今回は作家受けする作品が多かったねって言われたんですけど、それはいい意味ではクオリティが高め、芸術性が高いってことなんですけど、作家さん受けの作品が多い展示会だと売上が下がってしまう場合が多いです。まあね、作家さんで作品を買ってくださる方もいらっしゃるんですが、割合としては少ないですからね。自分で作品を作ってる作家さんだとその作品のこともわかるんですが、そうじゃない人たちから見ると分かりづらい作品になるんじゃないかと思います。例えば専門的な難しい話をするときに、すごく小難しい説明だったり、専門用語をたくさん使ってきたり、専門用語どころかその学者が勝手に作った言葉を連発されて何を言ってるかわからないとか。でもそういうことは同じ研究をしてる学者さんだったらそんな話が分かって面白いのかもしれません。でも一般の人たちにお話しするんであれば、もっと分かりやすい言葉、分かりやすい表現で説明した方が、同じ内容でもすごく楽しく聞けるんじゃないかと思います。まあ専門的じゃなくても、まあそういうことにすごく興味があって、すごく勉強してる人とか、もともとそういうのの理解力がすごい強い人とか、そういう人だったら難しい話でも楽しく聞けるのかもしれません。絵画も同じで、まあ作家さんだったらちょっと分かりづらい表現を見る力っていうのもあると思うし、作家じゃなくても芸術好きの人とかでそういうの見る目がある人だったら楽しめるかもしれません。でももっと多くの人に楽しんでもらう、買っていただく、そのためにはもっと分かりやすい表現をした方がいいんじゃないかと私は思っています。ただ自分で描いてるときは分かりやすいとか分かりづらいとかってそういうのは見えないんですよね。それで自分の作品を何年も経ってから見たときに、これじゃ売れないなーって今分かったりします。でもそういうことを今少し考えながら、自分の作風で自分のこだわりを持って、そしてさらに分かりやすい作品だったら多くの人に楽しんでいただくことができるんじゃないかと思います。ちょっとこれは知り合いのアーティストとお話ししている時にいただいたアドバイスなんですけど、人は自分が描けそうなものよりも自分が描けなそうなものに魅力を感じるんだそうです。例えば私の今の作風、まあ20年以上前からそうなんですけど、リアルな写実的なテクニックを捨てて形を崩した絵を描いています。そして特にそれを単調に描いたりすると、こんなの誰でも描けるって思われるみたいなんですよね。例えば抽象画とかピカソみたいな絵とかを、こんなの誰でも描ける、そういう風に言う方がいらっしゃるじゃないですか。だけどこれもさっきの作家さん受けみたいな感じで、作家さんはわかるんですよ、誰にでも描けるものじゃない。模写して描き写すことはできても、その発想、そのアイディア、その表現、そういったクリエイティブな部分の面白さっていうのを知ってますから、誰にでも描けそうだとか作家はそういうこと思わないんですよね。逆に私たちアーティストは、写真をそのまま写したようなリアルな絵なんて、そういったものの方が誰でも描けるなって、まあ自分たちが描けるから思っちゃうんですよ。だけど描けそうとか描けそうじゃないっていうことよりも、
その発想力とか、その表現力とか、そういったことの方が誰にでも考えることができないとか思うんですよね。そして実際誰にでも描けそうな絵っていうのは、かなりひねりにひねって誰にでも描けない絵だったりすることが多いじゃないですか。だから作家だけがわかるんじゃなくて、作家じゃない人がちょっと描けそうじゃないなって思うようなテクニックをちょっと入れてみるみたいな、そうするといいのかもしれないなと思います。私の場合はリアリズムを捨てちゃったんですけど、そうした形じゃなくて影をちょっとつけるとか、そんなのすごい簡単なんですけど、ちょっとそういうことをするだけで誰にも描けそうなものではなくなるのかもしれません。正直に言うと、私の作品の売り上げの多くはこういう絵画ではなくて雑貨とかに手書きした作品です。そんなわけで、私の売り上げが伸びたのは手書き雑貨を始めてからです。まあ雑貨とか衣類とかに絵を描くんですね。プライドを持った芸術家の方々の中には、そんなものはアートじゃないこういうキャンバスとか紙に描くのが芸術だ、だから雑貨なんかに絵が描けねえやって思う人もいるのかもしれません。わかんないけどただ私にはそういうこだわりがないので、何に描こうと絵は絵ですから。そしてどんなものに描くときも、雑貨だろうとキャンバスだろうと、私はそこに個性をぶつけます。そこに個性を表現します。そしてそれは私自身のアート作品だと思っています。そして雑貨に絵を描くっていうのは、絵画にはない楽しさがあります。まあ工夫するところ、考えるところですね。例えば T シャツに絵を描くときは、 T シャツってこうなってるから、いろんなところに描くから、キャンバスにこういう決まった形のキャンバスに描くのと違って、どこにどういうふうに描くっていうのがあったりするので、で着たときにどういうふうに見えるとか、そういうことも考えるので面白いですよ。それでどんな風に描くっていうのも、最初に私が描いた T シャツとか、こんなの恥ずかしくて着られないみたいな、そんな感じだったりして、一回名古屋のイベントでブースを出してた時に、私の T シャツを横浜で買ったつって、その T シャツを着た人が私のブースに来たんです。偶然なんですけど、え、もしかしてこれ描いた人つって見せてくれたんですけど、服の下に下着として私の描いた T シャツ着てて、まあその人名古屋の人だったんですけど、その名古屋のイベントでその人にその時 T シャツに絵を描かせていただいたんですけど、これだったら恥ずかしくないですね言ったら、まあ、絵が恥ずかしいんじゃないですけどねとか言ってくださったんですけど、そんなことがありました。なので服に絵を描くときは、着たらおしゃれに見える、着て恥ずかしくない、まあ持ち物だったらバッグとかでも何でもいいんですけど、持ってて恥ずかしくない、そういう感じに描かなきゃならないですよね。だけど自分の個性をちゃんと出す、そういう絵の描き方がどんどんできるようになりました。売れる作風とか、作風を変える必要はないんですけど、雑貨に絵を描いて販売し始めてから、自分の描いた作品の中から、これは売れそうだなっていうものと、これは売れなそうだなっていうものがなんとなくわかるようになりました。自分自身の個性っていうのをちゃんと出して、自分自身が描いてて楽しくて芸術家として満足できる作品はそのまま描くんですけど、その描く位置とか描くボリュームとか使う色とか、そういったことが分かるようになります。例えば T シャツに描くのと、なんかバッグとかお財布に描くときは同じじゃなかったりします。ただデメリットとして、普通の絵画に描く作風がなんか雑貨に描く時の色とかそういったものと似てきちゃうようになってきて、なんか自分をなんか抑えちゃうようになるんですよね。例えばあんまり派手な色だと売れなかったりした場合に、絵画で派手な色を使っていたのに、だんだんその絵画が地味になってきちゃったりして、そういうことですね。ちょっと何年か前まで私はそういったことで悩んでた時期があったんですけど、今は悩むのをやめました。で、絵画の時はもっと使いたい色っていうのを、雑貨の時みたいな使わなきゃならない色っていうのと分けて考えたり、でも雑貨に描いたおかげで、絵画を描いてた時には考えられなかったような、なんか表現の幅が広がったりして、そういったことは良かったと思います。それが悪い方に行っちゃう時期もあるんですけど、それを乗り越えればどんどんアーティストとして成長していくんじゃないかと思います。
雑貨に絵を描き始めた頃に、まあ委託先のお店の人とかお客さんとか、まあ作家仲間の人とか、そういった方々にたくさんアドバイスをいただきました。どうしたら売れるとかっていうことを人に聞くのはすごいいいことだと思うし、情報量は多ければ多いほどいいと思うんですけど、私は人が言ったことは参考にはしますが、最終的には自分で答えを決めています。人が言ったことっていうのはすごく正しい場合もあるんです。お店の人とか、あとは売れてる作家さん、それから自分の作品を買ってくださる方々、あとは友人家族なんかにも話を聞くんですけど、ちゃんと買う立場でお話ししてくれてる人の話を聞きます。そういった手書きの作品を買わない人からのアドバイスっていうのは結構適当だったりする場合が多かったり、でも結構参考になる場合もあるので、まあ鵜呑みにしないで参考にする、んで自分で答えを決めるっていうのがいいと思います。まあ、イベントとかのブースとかで作品を見て、それで私と話したいだけなのか、いろいろ言ってくるんですね。こうだったらいいのに、ああだったらいいのに、こうだったら買うのに、みたいな感じで散々お話しして買ってくれない人っていうのがいます。何回目かに来てお買い上げいただくって場合もあるんですけど、そうじゃなくて、買わない言い訳として、これ裏表書いてあったら買うのにとか、これウサギの絵だったら買うのに、犬の絵だったら買うのにとかね、ここに女の子の絵が書いてあったら買うのにとか言って、そういうことをねやたら言ってきたりするんですけど、とかあとこれ全面に色が塗ってあれば買うのにとかね、結構無理なんだ言って、そんな全面に書いたらこの値段じゃ売れませんって感じなんですけど、全面どころかなんか蓋開けてなんかその中にも書いてあったらいいのにとかね、無理難題言ってくるんですよね。それってなんかただ話してるんだけど、買わない言い訳でそう言ってるのかなーなんて思っちゃいますけど、そういうのを聞いて、その大変な思いしてなんか作ってってもなんか全然売れなかったりとか、そういうこともあります。一回なんか女の子が描いてる絵だったら買うんだけどな、絶対に買うんだけどなって言った人がいて、女の子の絵ここにありますよとか言って見せたら、いやこれはちょっと嫌だとか言ってね。なんか最近そういう人たちから話しかけられなくなったんですけど、なんかあんまり売れてない時は話をしに来る人っていうのがたくさん来て、話だけしに来る人、多分自分で売り場の雰囲気とか作って、これは売りに来てるなって感じの展示の仕方すると、なんかそういう人たちがあんまり来なくなるんじゃないかと思います。なんか絵画だけだと茶菓子に見に来る人がいるんですけど、売り物って感じの手書き雑貨、そういうものとかもあると、なんか茶菓子に来る人がすごく減ったような気がします。当たり前なんですが、売れない作品っていうのは人がお金を出して欲しいと思わない作品で、売れる作品っていうのは人がお金を出して買いたいと思う作品ですね。どういうことかっていうと、芸術的なクオリティが高かろうと低かろうと、その人が素晴らしい作品だって思ったところで、それを買いたいと思わなければ売れる作品ではありません。で、売れる作品っていうのは、おお、これは気に入った、お金を払って買おうって思うわけですね。なんでそうするかっていうと、その作品に使い道があるからです。例えば絵画だったら、これをうちに飾ろうとか、これを誰かにプレゼントしようとか、これを職場に飾ろうとかね、そういう理由で買うわけです。だからこんなに大きい素晴らしい芸術作品、ものすごい素晴らしい、この絵大好きだ、だけど飾るところがないんだとかね、あげる人もいないし、そんな場合だったら、どんなに素晴らしくてもどんなに好きでも買う作品にはならないですよね。もしくは素晴らしいんだけど、ちょっと家に置くにはふさわしくないとかね、プレゼントにはふさわしくない、職場にも置けない、そうすると売れない作品になっちゃいますよね。だけど、あ、すごい気に入った、しかもこの大きさうちのリビングにぴったりとか、うちのリビングの雰囲気にぴったりだとかね、そういうことですね。だから絵を描くときは自分を表現するわけですから、人に媚びて、あ、こういう風にしたら売れるのかなみたいに自分を殺して描く必要はないと思うんですけど、大きさとかはなんかちょっと小さいのを描いてみてもいいのかもしれません。だから雑貨とかは使い道があったりするんですよね。で、すごく絵が気に入った、そして持ってても恥ずかしくない、いや持ってたらおしゃれに見えるとかね、面白い人だと思われるとか、そういうものだったらお金を出して買いますよね。
その他にもお金を出して買う理由があると思うんですが、なんで人は物を買うのか、何に必要なのか、その使い道とか、そういうことを考えていくと、自分を表現した芸術作品であり、商品でもあるっていうものが作れるようになるんじゃないかと思います。先々週の動画で、作品を売ることと作ることっていうのは2つの別の分野であるっていう動画を上げたんですけど、その作品を売るっていうお話についてはあんまり触れなかったので、ちょっとこの話をしてみました。結構才能について考える人もいるんじゃないかと思うんですが、私は才能ある人っていうのはそんな特別じゃなくて、 SNS とか見てると才能がある人って世界中溢れています。だから才能があることとかないことっていうのは全然特別なことじゃなくて、ある人から聞いた話なんですが、本当の才能っていうのは続けることなんだそうです。いくら絵を描く才能があっても、絵を描き続けない人っていうのもたくさんいるし、描き続けなかったらもう絵を描いてないからゼロじゃないですか。だから続けるっていうのは才能なんです。無理して続けるんじゃなくて、絵を描くことが好きだから絵を描き続けるんですよね。もうかなり前に昔の友達からやめないってすごいって言われたんですけど、私はやめる方がすごいと思ってて、やめるなんて辛くて、絵を描かない人生なんて私には考えられないから続けてるだけなんですよね。だからただ自分が好きなように絵を描いたらいいんじゃないかと私は思っています。でちょっと関係ないんですけど、ちょっとお部屋の模様替えをしました。今まで動画を撮るのに使ってた場所は風通しも悪くてすごい狭いとこなんだけど、作品の在庫とかを置くのにちょうど良いので、そこに棚を置いてこんな感じで作品の在庫を置くことにしました。というわけで今回の動画は以上です。この動画が良かったと思った方はいいねやチャンネル登録、それから動画の感想などもコメントで教えていただけると嬉しいです。最後までご覧いただきありがとうございます。また次回お目にかかりましょう。さよなら。